大学大変？部活で嫌なことあった？さくら君に向けられる悪意ってね、全部嫉妬だから聞き流して大丈夫だよ。みんなさくら君のこと嫌いなんじゃないの、好きすぎる。人の悪口ってね、悪口言っていい人には言っていいんだよ。私言っていい人だから、寝たら忘れる人だから。はい、どうぞ。泣きたいとき、優しくされると泣きたくなるよね。わかる。いいよ、泣いとこ泣いとこ。男の子も泣いていいんだよ。私寝たら忘れるから。大丈夫、泣くの大丈夫。